皆さんこんにちは。 NTT コミュニケーションズの青木です。本日は本社オフィスからお送りします。私たちは2020年にこちら大手町プレイスに本社移転をしました。 NTT グループでは当時からハイブリッドワークを想定したオフィス作りを模索していたため、リモートワークが浸透した今もオフィスは有効活用されています。本日はオフィス移転に関わったメンバーにインタビューをしながら実体験を聞いていきたいと思います。ではオフィスロケシリーズ第1弾スタートです。こんにちは。こんにちは。早速ですが自己紹介をお願いします。はい、皆さんこんにちは。 NTT コミュニケーションズの白井です。オフィス移転の構築メンバーだった私から本日は移転のコンセプト立案についてお話ししたいと思います。平井さん、本日はよろしくお願いします。お願いします。オフィス移転ってとても大きなプロジェクトになりそうですが、コンセプトを考えるところから始めるのでしょうか？はい、ここ NTT コミュニケーションズでは総務部が掲げたコンセプトからスタートしました。なるほど、その内容を教えてください。はい、3C というものです。1つ目の C はチェンジというもので、仕事のオンオフを切り替えられる場所で、2つ目の C が、クリエーション、新しい情報を入手したり発信したりする場所で、3つ目の C がコラボレーション、社内外の人と競争をするための場所、これら3つの C です。ありがとうございます。3C の内容はとてもよくわかりました。今のコンセプトからどのようにオフィス重機や ICT の選定を進めていくのでしょうか？はい、だいたい移転の構築プロジェクトメンバーだけだとなかなか成功しないので、一番大事なのは社員の方が快適に働ける環境を作ることで、先ほどの 3C のコンセプトをそれを形にするためのテーマを決めるために、その社員の声を聞くためのワークショップを開催しました。理想の働き方をテーマにアイデア出しをするとこんな声が出てきました。部署や役職関係なく自由に集える場所が欲しい、イベントの都度外部の施設を予約するのに手間と費用がかかっている、おしゃれなカフェスペースやリラクゼーションエリアが欲しい、社内にバーがあればチームで気軽に使いやすい。社員のリアルな声が集まってますね。はい、そういった声をオフィス ICT に反映するため4つのテーマを設定して取り組んできました。組織や会社の壁を越えた連携を推進して価値を共感・共有できる場を提供、最新の ICT を適材適所で活用して新しい働き方とオフィス改革を推進、 IT インフラ構築・セキュリティ、新しい働き方を実現する ICT ツールを導入、競争を促進するオフィス環境と働き方で次世代に向けた新しい価値を創出。ここ大手町プレイスの各所には先ほどのテーマの要素が各所に散りばめられています。例えば会社の壁や組織の壁を越えた連携をするために、このガレージには音響設備とか映像設備に工夫が隠されています。この後のロケシリーズの別動画で各エリアの詳細については配信していく予定です。ありがとうございます。今回はコンセプト立案の方法がとてもよくわかりました。掲げられたテーマがどのようにオフィス ICT に反映されたのか、次の動画も楽しみです。白井さん、本日はありがとうございました。ありがとうございました。今私たちがいるこちらガレージについてもこの後別の動画で詳しくご紹介します。では最後にこれからご紹介する場所を少しずつお見せします。こちらがセミナールームです。こちらが会議室エリアです。こちらが執務フロア、ライブオフィスです。私たちのワークスタイル変革ソリューションではお客様のオフィス移転をコンセプト立案から実際の移転工事まで
トータルでサポートが可能です。お客様のオフィス移転やリノベーションの際にはぜひお声掛けください。最後までご視聴いただきありがとうございました。次の動画もお楽しみに。